藤井王位、自己最長3時間10分で歩の交換。昼食休憩含めると、のぞみ、東京、広島間を超える大長考。将棋の藤井聡太王位、22、イコール王将など7冠イコールに渡辺明九段、40。が挑む第65期王位戦7番勝負第3局は徳島市の料亭、伊水園で30日。藤井の先手で1日目の対局が始まった。戦型は角換わりになった。そして30手目、渡辺が7筋の歩を突き出して今局初めて歩の交換を挑むと、藤井が考慮に沈んだ。藤井に季節の和菓子と抹茶、渡辺に季節のフルーツ、量少なめ、スイカなしとアイスコ。キーが午前10時に出され、午前12時半からは藤井に松花堂弁当、渡辺に鉄火丼、ご飯少なめ、わさび抜きと赤だし。こうのものが提供された昼食を経ても盤上へ手が伸びない。藤井には22年1月22日、本社主催第71期アルソック杯王将戦。7番勝負第2局で2時間28分の自己最長考慮がある。当時も相手は渡辺。午後1時半から対局が再開されても考慮は続い。たが午後2時、藤井が歩の交換に応じる至極自然な一手を指した。もちろん自己最長の3時間10分、1時間の昼食休憩を含めば4時間10分に達した。新幹線のぞみなら、東京、広島間を超える大長考も、8時間制対局ならではだった。